大学生側から印象に残ってるゲームとかってないですか？私は愛媛戦が印象に残っていて、こうシーズンを通して1万人の入場を目指してて、でその中でその愛媛戦では T シャツを、今ちょっ先と聞いてますね。輩が今着てる T シャツを配布して、でより具体的にそれを目指していって、でそれに対するなんかサポーターと選手とのこの一体感がすごく印象に残ってて。はい、で後半になると寺田さんが入場者数をするじゃないですか。その時にすごい全体から歓声が上がってて、あの光景はすごく良かったなって個人的には印象に残っています。チームをその自分の所属に向けてチャレンジしてる中で、やはりちょっとこう、ね、そのアウェーの愛媛さんっていう中で、なかなかアウェーのサポーターの来場を見込めない中での挑戦っていう、やはりそこに自分たちも少しでも挑戦してるんだぞっていう部分を、多分チームとクラブ、現場と、そこはすごく、ですかね、チャレンジっていう部分、私たちもしてるってことを多分共に感じてほしい部分ありましたし、その中で試合は勝ったけど一番に行かなかったっていう悔しさは、でもそこでやっぱり満足してる方いなかったので、本当の方ではすごくなんか、僕に言わせれば本当1万人でいいじゃんと思ったんですよね。1万人でいいじゃんと思ったんですけども、やはりそこの数字にこだわって皆さん仕事をしているので、やはりそこにはすごいプロフェッショナルを感じましたし、その中ですごく、チームとしてすごい、もうそういう悔しさを味わって働いている方が増えたってことが、すごくチームとしてのですかね、成長にすごく成長してきた部分だなってすごく思いましたね。フロントもなんかやっぱ途中でやっぱすごい、大輔がね加わったのもそうだけど、やはりこう今まではこうチームとこうフロントってちょっと分かれてるじゃないけど、そういう感じはあったんですけどね。でなんかこうそのシーズン半ばぐらいからこうフロントもやっぱりこうね、チームもこう一緒っていうか、そういう一体感っていうか、ね、フロントの頑張りっていうのがすごく目に見えて、こう選手も見えて。でまあ、みんなでバーベキューやったりとか、そういうことしてたぐらいから、こうすごくね、なんかこう一緒のこう、このクラブでっていう、こう感じが選手とフロントで意思疎通できて、なんかこうグッとこうクラブとして力があったような今思うと気がしますね。本当なんかすごく近くなった感じがやっぱありますよね。まあ、そうですね。やっぱ集まれてね、やはり最初は多分みんな水戸に事務所もあって、そっちに結構いたりとかしたんですけど、途中からやっぱこうみんな集まりになってね、来始めて、顔を合わすっていうかね、そういう機会も増えたし、そういうことってすごく大きいんだなっていう気はしました。7位っていうのはクラブ史上最高順位ということで、ここまで浮上できた何か理由とかそういうものがあればお教えいただければなと思うんですけど。7位っていう結果に終わったんですけど、今年だけの、結果でないというか、プロセスではないなってすごく思ってまして、その今まで紡いできたものがある中で、途中から来た選手がすごく活躍してくれたと、部分だとか、でそのいろんな選手がここに来てくれるっていう、要はそのやはりここに、このチームに、選手を貸し出してもいいっていうような、すごくですかね、安心が担保されたようなチーム。というふうに他のチームからも多分こうそう評価されてますので、やはりこのチームにそういう J1 とかからいい選手を送り出してもいいぞっていうふうなクラブになったっていうことが、まずはそのそういうなんですかね、選手、そういう人っていう部分を確保するのにすごく成長したクラブなんじゃないかなと思いますし、それはやはりチームがいろいろ取り組んでる教育の部分だとか、ここに行けば選手自身も成長できるから行ってこいっていうふうな思いで出してくれるチームもありますし、なので今までの積み重ねっていう部分とかいろんな要素が絡み合って、まあ7位っていうこういう躍進っていうか、結果的にはその以上に目指したんですけれども、今までの中ではすごくそういう部分が重なってそろったんじゃないかなと思ってます。でも本当、今年19勝してるんですよ。ね、そう、やっぱね、失点がね、そんだけ少なかったら、すごいですよ。すごいですね、失点37ですからね。だから今年リーグ2位なんですよね、失点数は。まあ、けどなんかその守備の仕方とかそういうものっていうのは、多分このホーリーホックっていうクラブのね、チームのカラーというか、こ
これからも多分監督変わっても多分変わっていかないところなんで、まあ、それだけしっかりやればまた、ね、こんだけの数字が残せるっていうのを証明できたんでね、来年もそれは引き続きもっと精度を上げてやっていきたいなと思いますね。今シーズン水戸ホーリーホークでは若手の選手もすごく活躍していたと思うんですけど、それについてどういう印象っていうのがお持ちでした？まあ、若手がやっぱり伸び伸びやれる環境というか、まあなんか、まあ、僕も大ベテランでこのクラブ長いですけど、なんかそういうやつらがこう、ね、口うるさく言ってると多分そういうのやりづらいんで、あの大きな目でこう自由にやらせてあげて、あまりにもっていう時には呼んでお前なっつって言うことも少なかったですけど、はい、まあけどそういうなんか やりすぎちゃいけない緊張感っていうのは絶対流しといて、けど自由にねやらせてあげてっていう感じはあったし、こうまあお母さんみたいな役目はキャプテンの細に言わして、口うるさく細なんかはもうみんなうるせえよとか言われて、分かってるよなって言われてたけど、はい、横からちょっと斜め後ろから俺がこう見ながらこうイメージですかね、分かんないですけどけど本当にいい選手がやっぱ来てるし、やっぱり J1 だったりとか、あの J2 でトップのクラブとかではなかなかゲームに出れないね、チャンスがもらえない選手たちがね、本当にここのクラブでっていう思いでね来てくれて、本当にいい子が、ね、精神的にもあの気持ちがねいい子がすごく多かったんで、あの本当に僕たちもそういう若い子からたくさん学ぶこともあるし、本当に今の若い子なんてそのサッカーの教育をね本当に小学校ぐらいから、ね、されてるわけで、僕なんて小学校の時ねラグビーやってる先生にサッカー教えてもらってましたからねね、そう本当にそんな感じだったんで、だから本当にそういう体調管理のやり方だったりとか、そういうトレーニング方法だったりとか、何食べたらいいとか、こういう試合の前の日とか、そういう試合の間とか、そういうのめちゃめちゃ詳しいんでそういう教えてもらったりとかしながらね、本当に僕も成長してます。逆に教わることも多いんですね。いやもう多分多いです、はい、リーグ全体がやはりこう若い選手が増えてきたので、うん、まあ、若い選手が試合に出てるっていう現状があるので、やはり若い選手が活躍するっていうのが普通にこう目にすると多くなったのもあるんですけども、チーム経営的にそうお金のあるクラブではない中で、やはりこうそのビジネスの話になりますと、やはり若い選手を借りてそのままうちがね、話を書いておいてまたこう活躍してもらって移籍金をもらうっていうようなビジネス的なサイクルも得やすい選手が集めようとしますし、あと貸してくれる相手方のチームがやはりこう出場機会を、出場機会を求めてこの選手を貸して、どうかこのさせてくれないかっていう現状もある中で、やはりその若い選手が集まりやすいっていうのもあると思うんですけど、とはいえやはりそういう中でも本間選手だとか木村選手、細川選手みたいな松井選手っていうベテランがいるからこそ彼らが活躍できるっていうものがあると思いますし、やはりその若い選手が活躍する姿を見てそのベテランと呼ばれる選手もやっぱり負けてられないっていう思いもあると思いますので、やはりそれは、ね、目立つことじゃないかもしれないですけど、やはりお互いがそこの相互関係がしっかりしないと、お互いそのこういう今年の長い結果も出なかったでしょうし、やはりそこは若い選手活躍したのはやはりその本間選手みたいな、はい、そのお父さんみたいな存在、保護者みたいな存在、ね、はい、ベテランがいるっていうことね、はい、ですので、はい、それはなんかすごくチーム全体の活躍なんじゃないかなと。富田クラブリレーションコーディネーターにお聞きしたいんですが、今後このクラブリレーションコーディネーターとしてどんなことをやっていくのかっていうことを具体的に聞けたらいいなと思います。よろしくお願いいたします。まあ、今まで選手として、ピッチを中心に選手の立場から内側の仕事を見てきたんですけども、まずこの中に入った中でやはりこう今までサッカー選手ではない方たちと仕事をしている中で、まあ、そのいろんな部署があってそこの部署を横断的にこう関わりながら、まあ、自分自身もすごく勉強することも多いんですけども、その中でこうやはり、ね、今年途中クラブの中でもいろんなこうネガティブな問題があるとか、うん、なる中でやはりもう一回そこの関係性をちゃんと構築していこうっていうことで、
まあ、僕みたいなのもね、すごく面白い人が入ることによって、そうですね、はい。やはりそういう、特にアカデミーとかも、やはりこうさっき言ったようにクラブハウス、拠点が違うので、なかなか関係、関連ですかね、こう関係性が構築しにくい、物理的にも、知識的にもそういう状況がありますので、そういうところも自分自身が、ミーティングに出たりとか、会議に出たりすることによって、まあ、チーム全体の、やはりこう、何か目標に向かっていく上での、その関係性をちゃんと保っていこうっていう、ちょっとこうふわっとしたような感じですけれども、まあ、それはクラブ内にとどまらず、クラブと、街であったり、クラブ関連であったり、クラブと J リーグであったり、いろんな関係性を意識して、まあ、それをこう、それを胸に行動していきたいなっていうのがありますね。ちなみに本間選手から見て、今の富田 CRC、どう見ます？はい、もう本当ね、大富田 CRC、初めて言ったな。だまあ大好きだから、多分そういう途中からそういうところに来れたし、本当に上手に馴染んだし、本当に最初はもうめちゃめちゃ多分大変だったと思うんですよ。本当緊張感ある中入ってきて、ね、もちろん昨年長谷部監督とも一緒にやってるわけで、そこで今度はちょっと違う立場で入ってきてっていうところでのこう自分の振る舞いとかはすごく気を使ったと思うし、でも ほぼパーフェクトに。それをこなして、まあ本当に、はい、まあ選手はだからもうみんな大好きなキャラしてるんで、うん、もう本当にそういう立場で良かったという感じで、はいはい、みんなすごくクラブハウスで、まあ、あのなんていうんですか、フロントの部屋に大好きもこもってるだけじゃなくて、こう筋トレルームとかで。なんか一人でこう座ってたりとかしてるんでスーツで、でまあそれでみんなと話したりとかしてね、まあ本当にやっぱコミュニケーションの取り方とかアイディアはたくさん持ってて、まあ、すごいなっていうふうに外から見てました。なるほど。そう、それをまあやっぱりやってるなっていうのはもう本当にやってきましたね。まあ、これからがさらに大変だと思いますけど。そうですね。これからまたね大変になりますね。いやちょっといいお酒飲めそうですね。